いや、食べて。ブタブロー。今日はこれから家族写真マタニティフォトを撮ってもらいます。これちなみにさっき言ってた版画ね。もうさあれよ、職人って変態なんだなと思うよ。これ全部手彫りだから。そう、超かわいいの。もうね、こういう職人さんはね貴重だと思う。あれ、あたたたたた、これはないか。そう、何種類か作ってた。バイクもやってたんね。あ、やー、三輪車だ。キッズの三輪車。すごくない？こっちから、なんか押した時に反対になるのかな？リトルブレッジ&カンパニー。本当にすごい。細かい作業はね、得意な旦那さんです。すごいよ。変態だね。もうだからちょっとでも納得いかないと、ここまでで仕上がったのに捨てるからね、彼。あ、もうね、私と真逆。私多分、なんつうの。ちょっとの、こう、不細工さも可愛いって思っちゃうけど、彼は彼の中の、こう、ヒットが少しずれると、ポイってするからね。こんな感じでした。東京都立広尾病院エレベーターに乗って、患者見舞い客ドクターに混じり、4階で降りるまで、命を預ける者預かる者、それを見守る者の心象風景混ぜ合わせながら、ゆっくりそれは動く。4階エレベーターホール、右と左に分かれる病棟、左に行くと新しい命で華やぐ産婦人科だ。右に行けば病気の子がその親が命をつなぐ戦いを、何日か何ヶ月か何年か続けてる小児科だ。4階に着くまでのエレベーターの中で、隣の人が右と左どちらに曲がるかなんとなく分かる。左に曲がる歓喜の足音、右に曲がる勇者の足音を溶かして、中には庭園の花少し揺れた。溶かして中には庭園の花少し揺れた。東京都立広尾病院エレベーターに乗って、患
ジャミマイ曲ドクターのマジウェイ4階で降りるまで命を預けるもの預かるものそれを見守るものの心象風景混ぜ合わせながらゆっくりそれは動く。おーおーおー。